はい、皆さんこんにちは。小山翔平ベースボールチャンネルです。今日はですね、昨日ですね、伊豆口選手の打席の内容を阿部監督がまあちょっとこうコメントをされまして、まあカープの打線をね見習った方がいいというふうにちょっと苦言というかね、そういったコメントをされたんで、じゃあ一体ジャイアンツとカープの打線何が違うくて、どういう風にやっていけばジャイアンツはもっと良くなったりとかね、広島の打線よりもすごいいい打線になれるかっていうところをちょっとお話ししていきたいなって思います。で、そもそもなんですけども、ジャイアンツの打線、非常にね僕いい打線だと思います。そもそもね打てる人が多いし、うん、まあ元々ね打線がなかなか良くないという風に言われ続けてきましたけども、ヘルナンデスが入ったりとか、丸さんがね1番に定着してね非常にいい働きをしてくれたりとか、5番に大塩さんが座って良くなったりとか、いろいろありましたし、あの現状ね、見てるとその広島の打線にね、数字的なところも全然負けてないので、いいと思うんですね。ただ、見習うべきところがあるっていうのはやはり、頭の整理、頭のどういう風に考えていくかっていうところと、まあ粘り強さであったりとかね、そういったところだと僕は思います。で、まあちょっと今日はね難しい話をちょっとするかもしれないんですけど、そもそも頭の整理って何なのっていうところ、うん、まあ皆さんもご存知の通り、まあ各球団にスコアラーっていう風な人たちがいて、まあ投球のね、相手の分析をしたりとか、まあ自分のところもそうですけども、いろいろ分析をして、まあデータをね提供してくれるスコアラーっていう人はね、たくさんいるんですね、どの球団にも。で、そのスコアラーさんがまあいろいろデータを紙にね、紙であったりとか iPad であったりとかっていうところにデータをと送ってくれたりとかしながら、いろいろね作戦を練ったりとか、自分の対策、自分がどういう風に打席を迎えようかなっていうところを分析したりしていくんですけども、そこがねジャイアンツ、まあ別にその全員がとは言わないです、全員がとは言わないけども、少しね頭の整理ができてない選手もいるんじゃないかなっていう風なところはね、最近見てて思うんですよね。で、まあ一番直近の例で言うと、まあ伊豆口選手になってしまって申し訳ないんですけども、まあこの、昨日のね試合解説でも言わせていただきましたけども、まあ基本的にまあノーアウト一塁っていうところで、まあ相手バッテリーは引っ張らしたくないよと。なぜ引っ張らしたくないかっていうと、引っ張られてヒット打たれてしまうと一三塁というね、ピンチを迎えやすくなる、ピンチに、なってしまう可能性が高いんで、引っ張らせたくないっていう心境が働くんですね。で、まあ、プロ野球っていうのは、そんなことは分かってますと。やってる選手、そんなこと分かってますと。だから、そこの、読み合いやし、なんていうの、かまし合いというかね、うん、騙し合いなんですね。で、昨日の伊豆口選手の打席で言うと、まあ、その全部アウトコースのストレートのボールで、まあ、一球も触れずに、まあ、三振をしたっていうところなんですが、まあ、これは、普通に考えれば、良くないんですよね。これは別に全然、阿部監督が厳しいことを言ってるわけではなくて、普通に頭の整理をして、相手バッテリーは、引っ張らせたくないよね、と。じゃあ、アドゥア選手の持ってる球種、今日の調子、今日の配球なんかを見たら、おおよそね、100% ではないよ。おおよそ予想はつくんですね。この辺に来そうだなって。この辺に、まあ、こっち系のボールが、来そうだなっていうのは、普通に考えたらわかるんですね。うん。で、それを、例えばね、応用編で言うと、普通に考えたらこうなるから、じゃあ、裏を変えてこっちに行こうか。これは、難しいんですね。難しいし、まあ、騙し合いというか、うん、そういったところなんで、それはね、一歩上のレベルなんですけども、昨日の打席に関して言えば、普通に考えて、普通に、自分がやるべきこと、相手がやられたくないことを考えたら、あ、この球種、まっすぐで外で来るだろうなっていうのは、容易にわかることなんですね。で、そこを確かに厳しいボールではありましたけども、すべてね、こう見逃して三振してしまうっていうのは、あまり、良くない、打席なんじゃないかなって思うんですね。で、まあ、いろいろあるんです。小山と、おい小山と、そんなん言ったら誰でもわかるやないかっていうふうにわかるかもしれないけども、でも、まあ、いろいろ考えていけばわかりますと。僕はキャッチャーやってて、まあ、
ある程度やっぱりこう考えながらやっぱ試合ではやってたんで、そういうところわかるんですけども、やはりわからない選手もプロ野球選手の中にもいますと。で、いろいろあってね、いろいろ複合的に判断しないといけないんですけども、やはり、ピッチャーと自分の力関係っていうところも把握しておかなければいけない。うん。例えばですけど、佐々木朗希投手とか、ダルビッシュ投手とか、まあ、大谷投手とかね、そういうピッチャーが、今目の前にいますと、自分と対戦しますと。だったら、相手のピッチャーは、普通に自分の球種、自分の得意なボールとか、自分の強いまっすぐとかを投げとけば、大体抑えられるじゃないですか。うん。だけども、やっぱり、プロ野球にいてもね、そんなピッチャーばっかりじゃないし、ある程度やっぱり力が均衡した人たちと、やっていくっていうところがあるので、そういった場合は、今のようなね、配球の読み合いとか、考え方っていうところで、ある程度ボールは絞れてくるんじゃないかなっていうふうに思うんですね。で、プロ野球選手、やはりね、毎日練習してますし、技術も高いですから、来るボールが分かっていれば、おそらく4割近くは打てるんですよね。ただ、そのボールがね、どのボールが来るか分からない、どのコースに来るか分からないっていう風なところがあるんで、まあ、打てても3割。まあ、今で言ったら3、セリーグで言ったら3割バッターいませんけども、そういった風にね、なっていくんですよね。だから、球種であったりとか、コースがどこに来るかって分かっていれば、試合の中であっても、多分4割近く打ってると思うんですよ。確実に 100% ここに来るよって。例えば、ストレートがアウトコースに絶対来ますって、いう風に分かってたら、多分4割ぐらい打つんですね。うん。大体、僕の、ちょっと、予想で、直感ではあるんですけど、大体それぐらい打つと思うんですよ。だけども、それが分からないから、2割8分とか、2割5分とかになるわけですよ。うん。だから、まとめるとね、やっぱりこう、ある程度、場面場面によって三振が取りたいよとか、ここはゲッツー取りたいよと、ここは引っ張らせたくないよとか、バットに当てさせたくないよとか、いろんな場面あるんですね。まあ、具体例言うと、例えばランナー、ノーアウト、ランナー2、3塁。これは、犠牲フライも打たれたくないし、三振取りたいよって場面なんですよね。相手からすると。まあ、点差にもよりますけどね。そういったところで、じゃあ、三振取りたいんだったら、相手がね、相手のバッテリーが三振取りたいんだったら、相手のピッチャーの、まあ、球というかね、持ってる球であったりとか、今日の配球、自分と、ピッチャーの力関係考えると、どういう配球してくるかな。例えば、阪神の才木投手ね、今年めちゃくちゃすごいですよ。ジャイアンツにも、めちゃくちゃいいピッチングしてますと、やられてますというところですけども、やっぱり才木投手であればね、例えばですけどね、まっすぐとフォークっていうところがいいんで、三振取りたいんだったら、高めのまっすぐ行って、低めのフォークを振らしてくる可能性が高いんちゃうかとか、うん。変に、スライダーとかカーブとかでカウントを、取りに行こうとすると、バッターは当てたいと思ってて、相手は、阪神バッテリーは三振取りたいというふうに思ってるのに、それをしちゃうと、バッターはね、遅いボールであれば、バットにポンって当ててしまうことが、できるんで、カーブとかスライダーとかは、才木投手だったら投げにくいから、この場面だったら。とか、言って、やっぱりこうね、球種が4つ、5つあっても、その場面によっては、絞られてくるわけですよ。2つ、3つぐらいに。うん。だからそういうふうにやっていくと、2割5分しか打てないバッターでも、もしかしたら2割7分とか8分打てる可能性もあったりするし、そういったところの、その、頭の整理であったりとか、粘り強さみたいなところって、やはり頭の整理がやっぱしっかりできてる。あ、この場面で相手はこれをやられたくない。これをしたい。だから、こういう風に攻めてくるっていう頭の整理がしっかりできてるんで、広島の打者はね。どっちかっていうとね。だから、2ストライク後に、ね、粘れたりとか、うん。することもできるってことです。で、今、広島がね、今すごく調子が良かったりとか、しますけども、僕は、主観的にね、僕の主観的ですけども、阪神よりも広島の方がやりにくいんですね。うん。で、まあ、昨日は、末金選手とか、坂倉選手にホームラン打たれましたけども、あんまりホームランが出るような打線ではないはずなんですよ。うん、広島ってね。だけども、先ほど言ったように、頭の整理ができてたりとか、粘り強さがあったりとか、まあ、足が使える選手がいたりとか、そういう選手が非常に多いんで、僕は阪神と、やってるところを見るよりも、僕は広島の方がなんかいやらしさというか、なんか嫌やなとか、なんかやられそうやなっていうイメージがいつもあるんで、そういったところは、先ほど言ったような、チーム全体で狙い球を絞っていったりとか、先ほど言ったように、場面と状況を考えて、自分の打席の状況も考えて、
弾き出すというかね、この球種はないなとかっていう思い切りの良さというかね、まあ結局野球なんて確率論なんで、確率が高い方を選んでいけないといけないので、だから、そういう風にね、もったいないなって、思うかもしれないけども、それも確率なんで、しっかり、これ確率が低いと思ったものは捨てて、確率が高いというものを待ったりとか、狙うっていうのは、合理的だと思うし、そうしていかないと、やはり、成績も残していけないっていう風に、プロ野球はね、すごく難しいんで、っていうふうに僕は思うので、まあ、別に、巨人の選手全員ができてないわけじゃないけども、やはりある程度成績を残してる選手、毎年ね、ある程度やっぱり、そう成績残してくれてるなっていうふうに思う選手っていうのは、間違いなくしっかり考えて、データと向き合って、自分とね、ピッチャーの力関係であったりとか、キャッチャーがどういう配球しやすいのかとかいう、傾向もね、自分で考えながらやってるんで、だから、毎年ね、ある程度やっぱり、悪くても数字が出していけると思うので、そういったところで、まあ、伊豆口選手をね、何回も、言うのは、ちょっと、申し訳ないんですけども、昨日の打席っていうのは、普通に考えてれば、絶対に、バット一回は触れるはずなんですよ。普通にどう考えても。うん。だからそこを触れなかったっていうのは、考えてるの？本当に何を狙ってたの？この場面でって。うん。っていう風に思われても仕方のない打席なんで、今、伊豆口選手ね、すごくこう、レギュラーを取れるか取れないか、みたいなところの佳境にいると思いますから、そういった打席っていうのが、1打席もね、少なくというか、もう、極論言えばね、ゼロの方がいいんですけど、そういったね、ことっていうのは、今後やっていくべきだと思うし、絶対できる選手だと思うのでね、巨人全体が、そういう風なね、ことを、まあ、自分の打席、自分の成績ももちろん大事なんだけど、結果的にチームの貢献をしてれば、試合に出場できたりとか、自分の出場機会がもっと得られたりして、成績を出すチャンスも増えていくんで、だから、まあ、そこの塩梅はね、すごく難しいと思うんですけども、やはり、そういうチームに貢献するであったりとか、チームのために、例えば進塁打を打つとか、そういったことも非常に、僕は大事かなというふうに思うので、ジャイアンツの打線もね、頭の中一回整理して、うん、一回やっぱりだからね、野球っていうのは間があるスポーツですし、時間があるんでね、考える時っていうのは絶対ありますから、そこで一回整理して、深呼吸して、状況を冷静に判断して、やっていければ絶対ジャイアンツの選手は能力も高いのでやっていけると思うので、ぜひねこれからも皆さんもジャイアンツ応援してあげてください。てな感じでね、今日は終わってきます。いつもありがとうございます。これからもどうぞよろしくお願いします。そんな感じで今日は終わってきます。じゃあね、バイバイ。